いいよ。ほら押していいと。スイッチオン。もっと10。あ、コオロギのオスはこんな風なんだね。メスは？まあメスは最後でいいわ。マグさん他の押して。あ、普通はメス。なんか飛んでいったっぽいな。ちょっとバイクっぽいね。なんかね。これ待って、松虫。あれ松虫がってこれなってる？なってるで。スズムシ。1個が終わらんとならないんじゃないか。簡単って何？メスは鳴きません。何これ？虫たちのメスは振動したり光ったりして行進はしますが、オスのようには鳴かないのです。なんだ？ちょっともう一回。何これ？びっくりした、人間の声かと思った。でもこれが鳴いてるね。これ次これちょっともう一回なんか人間っぽく喋るかと思った。びっくりした。虫たちのメスは振動したり光ったりしてチョウチみたいな。オスのようには鳴かないのです。こんな声